乗船日のイベント一覧。乗船日と2日目の情報が1週間前よりかなり増えました。もしかすると、参加人数に制限のあるイベントは乗船前にブックマークが必要なのかな。もし、事前にブックマークが必要なイベントが分かれば、乗船後にお伝えしますね。2日目のイベント一覧はこちら。
3日目のイベント一覧はこちら。毎日開催されるラジオ体操などが追加されています。1日目、2日目と比べるとイベントがまだ少ないですね。4日目のイベント一覧はこちら。5日目のイベント一覧はこちら。6日目のイベント一覧はこちら。7日目のイベント一覧はこちら。下船日のイベントはありませんね。